なんか臭かったから。いつ？昨日洗ったの？今日臭かった？散歩した？してない？送ってったって。でっかいなんか魚みたいなの出たの。これ結構手こずってるの。持った瞬間、うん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 。すごい。もういいかな。こんなもんかな。